いなくしゃみで有名な伊崎リオナは、これあれだ、乙女先輩がお年寄りアタックって言ってたやつだ。ちょっとやめてよー。車で突っ込むしかねお年寄りアタックを止めるために車を用意し、俺結構突っ込んでるんだけど全然びくともしない。どうやったら爆破させれるんだろう。爆破させたら勝ちだべ。くしゃみの衝撃波で車を爆破した。すげえ、あのおばあちゃんびくともしてない。